こんにちは、宮田和人です、はい、今日ご紹介する商品はこちら、TP リンクさんからまたまた商品提供していただきました、スマートカメラ、いつもねいつもねっていうかもう2台3台と TP リンクさんの、セキュリティカメラ、ネットワークカメラ、 Wi-Fi カメラ、いろいろ言い方ありますけども、使わせていただいておりまして、そのうち2つ商品提供していただいてますけども、今回はなんと屋外で、使用できるという、タポシリーズの口回ってます僕タポシリーズの C310、屋外セキュリティ Wi-Fi カメラが、新発売されたそうなので、レビューをさせていただくことになりました。ありがとうございます。はい、開ける前にざっと説明しちゃいますと、ですね、どこ行こうかな、いつも通りですよね。動作検知、そして通知、 Wi-Fi アプリを通して、ものが動くと、録画状態になって通知がされる、これもね、屋内用と同じです。で、画素数が今度は300万画素に上がりました。はい、で、有線無線ネットワーク両方を使えるようになっております。そして IP66、全天候型、はい、で双方向通話、これはスピーカーマイク搭載されてますね。僕が前に紹介した首振りのね、ウィーンって動くやつも、あれスピーカーとマイクが入ってるので、アプリを通して、会話通話することも可能です。そしてローカルストレージ、マイクロ SD カードは別売りなんですけども、128GB まで対応、内部に録画ができるという感じになっております。はい、でっかく変わったっていうところでいくと、防水というところですね。はい、で、僕の大好きなナイトビジョン、これが最長30メートルまで行くそうなので、ちょっと設置したら外どのくらいまで見えるのかなっていうのを夜の、ね、検証、やってみたいなと思っておりますけれども、まずは、ちょっと開けて簡単な導根物テストというか見てみようかな、まずはちょっと開けてみます。はい、導根物になります。この辺は簡単設定ガイド、ここはこの通りに穴開けるとビスでこれ止めれますよっていう感じですね。はい、この辺の紙関係は良しとしまして、これね、今回から目新しいのはこういう感じで、これ中見えるかな、よいしょ、こういう感じで、これが有線 LAN ですね。で、防水仕様になってます。はい、 AC アダプターもここに挿して防水仕様になっております。はい、こんな感じですね。それを止める、アダプターというかキャップ、そしてあとはもう電源という感じになっております。はい、これで、ここね、壁にくっつけて、ここに線かな、よいしょ、こういう感じで止めてあげれば引っかからないと、で、あとはここのネジ回してあげると、いろんな方向にぐるぐる行きますよという感じでございます。よいしょ、で、これに動きます。はい下は動かないのか、上まで行きますね、こっちまで行くな。はい、電波の、向きやすい位置に設置してください。多分ね、こういう感じが一番飛ぶんじゃないかな。で、正面はカメラ、と、暗視用のあれかな、赤外線と、LED、警告用の LED かな。で、ここ蓋開けると防水、になってて、ここに、リセットって書いてるんで、リセットボタンとマイクロ SD カードがここに入る感じになってます。これスピーカーかな、じゃあこれマイクかな、そんな感じですね。至ってちょっとコロンとした感じの、見た目は別にそんな悪くないですよね。こうやってついてても、かっこいい方かなとは思います。とりあえず設置する前に一回ここでセッティングをしてから設置する感じにしましょうか。なので、いつも通りちょっとここで、いつものタポのね、アプリを使って、まずこれが使える状態にしてみます。
はい、ということでちょっとここでセットアップだけしていきたいと思います。 AC アダプターコンセントにつながってるやつを、ここによいしょつきました。お、光ってますね。なんか顔みたいで可愛いですね。見えますか、赤い LED がついております。はい、こんな感じで、まあこれをいじることはないのでアプリから、いきたいと思います。現在1個オフライン1個、オンラインという感じで、右上のプラスをタップしてカメラ、お、ありますね、もう C310 これタップ、どっちで使えますかということで Wi-Fi、 はい、で、緑赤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 あ、なってますね、ここの下緑赤緑赤になっております。はい、次へ。はい、でここで、これとこれをつなぎます、スタポと。はい、なので一回戻って設定から Wi-Fi タポカムありましたね。はい、タポカム、はい、つながりました、接続済みです。あ、もう来ましたね。はい、いつもの恒例の可愛いやつドーンiPhone に入ってきたぜっていうのがアニメーションで、いつもの TP-Link さんの可愛いアニメーションが入っております。はい、でネットワークを選んでくださいということで、自分のところのネットワークを選びます。パスワードを入れます。この辺はスクリーンショット一回消すか、モザイクつけるのめんどくさいので。はい、ということで SSID とパスを入れて、今度はこいつ C310 とうちの、Wi-Fi を接続する設定をしております。はい、ネットワークに接続中というのでしばしお待ちください。はい、で Wi-Fi を今度、戻すのかな、あ、自分のところに戻しましょう。もう戻ってましたね。はい、戻ってたのでデバイスの名前を決めてください。タポカメラ、まあ、とりあえずこれね後からでも変えれると思うんで、まずこのまま行っちゃいます。はい、場所はね、ちょっと家の裏が、ちょっと駐車場ではないんですけど砂利になってて、結構ね全く見えない状態になってるんで、そこをね見ようかなと思っているので、どれだろう、車庫ではないしな、玄関でもないしな、家の裏、まあ屋外ってことなのかな、まあ、これも後で帰れると思うんですが、とりあえず屋外。はい、はい、これで終わりです。相変わらず簡単ですね。はい、いつでも始められます。いいね、いいね。SD カードを挿入してください。これ用のやつまだ買ってないので入れなくても使えるよね。はい、了解。並び替えは長押しで変えます。はい、 OK です。はい、じゃあこのまま、あ、もう映りましたね。はい、こんな感じの、映りになっております。はい、どうでいかがでしょうか。こんな感じで相変わらず広角な感じですね。これであとは、カメラを、まあ、見せたい場所に設置、見せたい場所違う、見たい場所、見たい場所に設置して、またコンセントをつなげば、もう1回設定してるんで同じ SSID につなげばもうこれで見れるということなので、どうしようかな。ここでナイトビジョン試してもいつも通りになっちゃうので、せっかくね最長 30m ということなので、屋外に設置した状態でのナイトビジョンのテストねしてみたいと思うので、ベランダに設置してきてみたいと思います。はい、ということで、すいません、ちょっとねバタバタしてまして、前回の動画から、今数日経ってしまいました。はい、で設置してきました、この数日の間に。でベランダがねちょっとこうなんていうのかな、キュッて狭くなってるところに設置することになったので、それをねこう何かで置いて、自分がね入るのもね結構ギリギリな狭い空間の先にちょっと置いたので、ちょっと撮れなかったんですよ。うん、なのでちょっとその設置風景は、動画にあらないのでご了承ください。はい、というわけで、とりあえず設置してきた映像をとりあえずまずご覧ください。どうぞ。はい、これがですね昼間、この日はね久しぶりにちょっと天気が悪くて朝から大雨だったので、こんな感じで雨を避けながら、水たまりを避けながら手振ってますね。はい、ここですよっていうので、これがお昼過ぎ、午後1時16分ぐらいで雨降ってるなっていう感じのパフォーマンスをしてますが、まあまあ綺麗ですよね、普通に明るいので。300万画素あるので、すごい綺麗だと思いました。はい、
日中のね、まあ、動画は当たり前のように明るく綺麗です。で、僕の結構好きなシャープネスが高めなパリッとしてちょっとビビッド系な色が発色がこう綺麗なね強めの、僕の好きな絵だなと、思いました。やっぱり気になるのがナイトビジョンですよね。で、ナイトビジョンをテストするのにどうしようかなと思ったんですが、一応そのね狭いところに行って、そのセキュリティカメラ、Wi-Fi カメラ、C310 の上に iPhone12 Pro、これ iPhone12 Pro を、大体同じような角度、ざっくりですけど、それの広角側で撮ったのがこちらになります。どうぞ。はい、こんな感じで、一応ね露出補正をして、タップして露出マックス上げてるので、これで一応ね一番明るいんですよ。12 Pro の広角側になっております。はい、こんなに暗い感じにしか撮れませんでした。はい、こんな感じで iPhone12 Pro の広角側で撮ったんですけれども、撮る時の露出補正がマックスで一応明るい、結構明るめの状態でこれです。肉眼ではねやっぱり人間の目優秀なのでもうちょっと明るく見えますけども、カメラだとこんな感じ、まあ、iPhone のね12 Pro 普通のカメラだとこんだけ暗い感じでしか撮れません。で、次はナイトビジョンじゃなく通常モードで今の状態を撮ったらどうなるかっていうのがこちらになります。どうぞ。はい、どうでしょう。これナイトビジョンじゃなく通常モードなんでこんなに明るく撮れるんです。はい、手振ってますねこんなに明るく撮れてます。はい、まだちょっと雨降ってますよっていう感じなんですけれども、まあ水たまりはだいぶ引いてほとんどないですけども、ただね気になったのがやっぱりこうやって動くと残像がね結構こうビューッと伸びる感じ。はい、こんな感じで残像が伸びるという感じですね。はい、なのですごい速く、動くもの、速くすごく動くものはちょっと、残像が残るので、なんでしょうね、はっきり加減は落ちるんですが、ナイトビジョンじゃなくてもさっきの真っ暗よりはこんなに映ってしまいます。はい、で皆さんお待ちかねナイトビジョンでございます。まずはお見せいたしましょうか。どうぞ。はい、こちらがナイトビジョンバージョンでございます。はい、手を振っております。こちらですよ。やっぱりナイトビジョンの方がパリッとして映ってる感じがします。はい、でこれ動くと僕ね黒いズボンを履いてたんですけども、何でしょう、光学迷彩みたいな感じになって、なんかちょっとかっこいいく映ってますけども、決して僕あの光学迷彩を着てるわけじゃなく、全身ちょっと黒のこの今今日のねこの黒い格好の、状態に近いんですけども、ナイトビジョンこれだけはっきりパッキリ映るんで、やっぱりすごいですね。本当にマックス真っ黒いところで、隣がね一応ホテルの駐車場なんで多少ね LED の光が、こう差し込んでるので、特に白い車が多かったので明るくはっきり見えたんで、まあ、野外でね完全真っ暗っていうのは本当に山の中行かなきゃないのかなとは思うんですが、これだけはっきり、ナイトビジョン映ります。まあ、驚いたのがナイトビジョンじゃなくてもこんなにはっきり映るんだっていうのが驚きました。はい、iPhone で撮ったのとね比べてもらうと分かるんですけども、真っ暗だったのが、あれだけ、明るく、まあ鮮明な方だと思います。はい、映るんだなと思いました。うん、やっぱりねもっと鮮明に映るのはやっぱり夜ナイトビジョン、これがやっぱり、パキッと、映ってるなという感じがいたしました。はい、で後で気づいたんですが、POE に対応してませんということで、最初設置するときどうしようかなと思ったんですけど、 POE ってあの無線 LAN のケーブルで、今回これね無線 LAN もつながるので、無線 LAN の中にいわゆる電気も通っていて、挿すだけで電気も供給されるので、電源1本で、LAN なのでもちろんねデータ送受信と電源が1本で取れちゃうっていう、あ、これでいこうかなと思ったら、ちょっとね今回それが対応していないので、まあきっとこの後継機モデルは対応するんじゃないかななんて勝手に思ってますが、調べたら AC アダプターにあれ延長コードってあるんですもんね。さすがね、なんか何でも売ってるAmazonさんだなと思いますけども、それで、純正で入ってきたやつがだいたい3メートル、やっぱりちょっと足りないので同じ長さ3メートルの延長コードを買って、接続して、もちろんあのビニールテープで防水処理をして、で窓から室内に入れてコンセントに挿して使っています。はい、
という感じの、タポ C310、屋外セキュリティ Wi-Fi カメラになります。いかがだったでしょうか。これすごいですね。驚きました。日中の鮮明さもそうですけど、夜の、ね、鮮明さで、今撮ってたのが家の真裏でね、家の真裏もともとあそこ倉庫だったんですよ。なので後ろにね窓とか一切ないんですよ、うち。なので真後ろで何が起きてるのかがね結構わからないので、確認する方法が欲しいなと思っていたところに、TP リンクさんがね商品、レビューに提供していただいたので、早速使ってみました。 TP リンクさんありがとうございます。はい、すごくいいですこれ。はい、皆さんも、まあ、そうやってこう中からね外を確認、したい、ここを見れてればなとか、いう場所があればぜひね、これしかも、もちろん Wi-Fi でね接続できるので、設定方法お見せした通り、あの感じで設定していただければすぐ行けます。ちなみに、そこのベランダのすぐ近くにですね、以前それも TP リンクさんから商品提供していただいた、無線 LAN の中継機、RE605X Wi-Fi 6対応の無線 LAN の中継機があるので、外なんですけども Wi-Fi の感度バリバリマックスで受信しております。はい、だから遅延も1秒ないです。コンマ5秒もないんじゃないかな、もっと早いですね。すごいびっくりしました。ほぼリアルタイムって言っていいんじゃないかなっていうぐらい遅延なく見れております。はい、でもちろん外に行っても、4G、今 5G のネットワークを使って、まあ、外っていうか家じゃない全然違う遠いところから、ネットワーク経由で家の中もちろん外全部、見れるようになっているという感じになっております。これで TP リンクさんの、Wi-Fi カメラ3タポシリーズは3台、タポになる前のやつが1台、これで4台、ちょっとね1台だけがねアプリ別になっているのでちょっと違う使い方をしているんですけれども、これでいろいろね見たいところに設置しております。はい、まあちょっとね今緊急事態宣言が出ててお店をね、閉めてる方もいらっしゃると思うんで、家じゃないお店の中、店舗兼住宅ではなく店舗にこう通ってね、店舗が違うところにある方はそのお店の中もしくはこう勝手口の裏のところとかにねこれ置いとくと、いたずらされたりね、まあ泥棒に入っても入られないようにするためになんですけども、入られても証拠が残る、何もなければねやられただけで終わるんですけども、中と外にねこういうのを設置しておくのもね手じゃないかなと思います。お値段の方も今 Amazon で確認すると5400円、安い、完全防水でこの性能で5400円。うん、これはねもうね本当にね緊急事態宣言があってお店を閉める方はねもう買ってつけた方がいいです。1週間2週間お店閉めてる方ね、何かあってからじゃ遅いので、もう5400円でね保険かけられるならもう絶対安いと思うので、保険は別にちゃんとかけてくださいねそれ用の保険ありますから、その保険とは別に自分のね保険として定期的にそれでチェックするとか、あと誰かが入ってきたり動作感知したらすぐ iPhone とかスマホにアプリ経由で通知きますんで、もうすぐ設置してください。はい、というわけで今日はですね TP リンクさんから商品提供していただきました、タポ C300 屋外セキュリティ Wi-Fi カメラのレビューでございました。それでは。